まあ、ちょっと短いんですけれども、インターネット礼拝の方がお待ちになっておりますので、そろそろ第3礼拝の方を始めていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。いつものことですけれども、携帯電話お持ちの方は携帯電話のスイッチを切ってくださるか、マナーモードにしてくださいますようによろしくお願いいたします。今一度確認の方お願いいたします。それでは2013年2月17日主の十字架クリスチャンセンター東京アントーキャ教会手術第三礼拝を始めていきたいと思います。それではお祈りをさせていただきます。愛する天のお父様、皆をあがめます。東北聖会、沖縄聖会が無事に開催されたことを感謝します。再びお一人お一人をこの第三礼拝に集めてくださり、共にこの場所で礼拝できる恵みに預かれることを感謝いたします。賛美隊の働きが守られますように、個人の働きが守られますように、新たなステージに入った海外宣教の働きが守られますように、そして一人一人に与えられている賜物の働きが守られますように、心からの祈りができるように導いてください。さらに私たちが礼と誠をもって主イエス様を礼拝し褒めたたえることができるように守り導いてください。そして集われているお一人お一人の上に主イエス様からの豊かな恵みと祝福が与えられますように、やむを得ない事情で礼拝所に来れない兄弟姉妹の上にも、集っている兄弟姉妹と同じように主イエス様からの豊かな恵みと祝福が与えられますようにお願いいたします。礼拝を始めにあたって主イエス様のお名前によってお祈りいたします。アーメン。それでは賛美をもって主イエス様を褒めたたいていきましょう。よろしくお願いします。それではお立ちになる方ともに立ち上がって賛美の時を持っていきたいと思います。
神の言葉だけを固く守り、心をまっすぐ天に向け、終わりに至るまで主に従い、約束の命の冠を受けよう。どんな試練が許されても、すべてに感謝捧げよう。神を愛する人のためには、主の手が共にあるから、上も剣も迫害さえも、主イエスの深い愛から引き離すことはできはしない。たとえ殉教者に見されても、神の言葉だけを固く守り、死においても教会を土台として豊かに成就し開かれていくと教えされます。それゆえこの信仰の足取りを確かなものとしていきなさいと教えされます。その基盤となるのは私が語った約束の言葉にあると教えされます。お一人お一人の歩みにおいても、許される問題や困難において徹底してこの喜びの声を上げ、賛美の声を上げ続けていきなさいと教えられます。語られた神の言葉に立ち、あなた方が信仰の歩みを成していく中で、私のこの勝利の御手というのを見ていくと主は言われます。確かに戦いに次ぐ戦いのそういった時代に入ってくると謝されます。しかしこれは私にあって勝利に次ぐ勝利であると謝されます。あなた方はさらに信仰の歩みを進め、また神の言葉を高く掲げて歩みを強めていくようにと謝されます。私は私の栄光をその中で豊かに表していこうと謝されます。あなた方に約束された神の言葉の成就の時まで私に従い続けていきなさいと主は言われます。あなた方のこの信仰を私は喜ぶと主は言われます。それではさらに賛美を捧げていきたいと思います。主はまことに聖なるお方、主は私の救い主、あなたの十字架の御業、心から感謝します。御福音を携え
降臨祭の主に感謝を捧げていただきましょう。恵み深い天のお父様、あなたの皆をたたえ賛美します。この賛美の時をありがとうございます。予言の言葉を感謝します。再次この礼拝を豊かに祝福し導いてください。イエスキリストのお名前によってお祈りします。アメン。どうぞお座りください。それではしばらくの間、お祈りの時を持っていきたいと思います。お一人お一人がその場で静まって、主との交わりの時、主とのお祈りの時を持っていきましょう。お祈りはそこまでにしていただき、再び賛美をしていきたいと思います。主はまことに聖なるお方、主は私の救い主、あなたの心から感謝します。それでは主の祈りを共に祈っていきたいと思います。お慣れになれない方は、モニターの方をご覧いただければと思います。主の祈り。天に増します我らの父よ、願わくば皆をあがめさせたまえ、御国を来たらせたまえ、御心の天になるごとく地にもなさせたまえ、我らの日用の糧を今日も与えたまえ、我らに罪を犯す者を我らが許すごとく我らの罪をも許したまえ、我らを試みに合わせず悪より救い出したまえ、国と力と栄とは限りなく汝のものなればなり。アーメン。
それではパウロ・アキモト牧師に聖餐式を導いていただきます。聖餐式を行います。聖餐式とは、イエスの死を告げ知らせるものであります。この教会では、どこの教会の方でも、それがまだ洗礼を受けられておらなくても、イエスキリストをご自分の救い主と信じ、告白されておられる方々にはこの式に加わることをお勧めしております。ですから、イエス様をご自分の救い主と信じ、告白されておられる方々はぜひこの式に加わってください。この式のためにお祈りをいたします。天の様、このパンとブドウ酒、またブドウジュースを豊かに祝福してください。またインターネットの方々のパンとブドウ酒、またブドウジュースを豊かに祝福してください。私たち人々のうちに、御川と御地の恵みを表し、あなたのご栄光を表してください。イエス様のお名前によってお祈りいたします。アメン。それでは共にお祈りしたいと思います。もしこの中に罪がありましたら、それを神様に告白しておいてください。これらの祈りをイエス様のお名前によってお願いいたします。アメン。イエスはパンを取り、祝福しの力を先彼に与えて言われた。取りなさい、これは私の体です。キリストの体であります。イエスは彼に言われた、これは私の契約の血です。多くの人のために流されるものです。キリストの血を言われます。それではお願いします。
太郎様、聖餐の御御ありがとうございます。イエス様の名前によってお願いします。アメン。それでは感謝の献金の時を持っていきたいと思います。神の国と神の義を共に賛美しつつ献金の時を持っていきましょう。それでは献金の感謝の祈りを司会者の方でさせていただきます。愛する天の父様、この献金の時を感謝いたします。今あなたから与えられたものの一部をお一人お一人があなたの御前にお捧げをしました。どうぞ捧げられましたものを清めてくださいり、リバイバルの働きのために、また御国の働きのために用いてくださいますようにお願いいたします。そして捧げられましたお一人お一人の上に主イエス様からの豊かな恵みと祝福が与えられますようにお願いいたします。この献金の時を感謝して、主イエス様のお名前によってお祈りいたします。アーメン。それでは本日のメッセージのための聖書箇所を開きしたいと思います。本日のメッセージ箇所はマタイの福音書10章37節から39節になります。新改訳聖書の第3版をお持ちの方は新約聖書の19ページ、第2版をお持ちの方は17ページになります。それでは司会者の方で読まさせていただきます。マタイの福音書10章37節から39節になります。私よりも父や母を愛する者は私にふさわしいものではありません。また私よりも息子や娘を愛する者は私にふさわしいものではありません。自分の十字架を追って私について来ない者は私にふさわしいものではありません。自分の命を自分のものにした者はそれを失い、私のために自分の命を失った者はそれを自分のものとします。本日はこの箇所を通して特別賛美、しばらく賛美の後にパウロ秋元牧師よりメッセージを取り次いでいただきます。よろしくお願いします。